やれやれ。今日も頑張ろう。うん。頼むよエルヴィン、巨人の正体を突き止めるのは調査兵団本来の任務でしょ。それには巨人の捕獲が絶対に必要なんだ。今回こそ。何度言えばわかる。捕獲作戦に兵を割くだけの余力はない。却下する。巨人です。平原より近づいてきます。総員、警戒態勢。エルヴィン、行かせてもらうよ。待て。巨人のみんな、今会いに行くよ。分団長、一人では危険です。リヴァイ、追え。チッ、バカが。リヴァイ、お前はハンジを追え。本隊はここで兵站拠点の設置を続ける。あのクソメガネ、狭い明かせやがる。平地では立体起動装置は活かせない。できる限り戦闘を避けろ。分かってる。馬があれば追いつかれねえよ。まとめて相手してる。仕方ないな。他を探そう。いい被験体になってくれる子はいるかな。どうしてバケモン。おとなしくしてよ。あいつまたどこかへ行きやがった。分隊長を止められなくて申し訳ありません。してやがるのか。やる。拠点設置のための物資を配線で調達中だが、巨人が邪魔だ。手伝え。
あの縁だ。ヘドラだ。隊長、あんた本当に死んでも知りませんよ。物資を確保できたようだ。補給班、予定通り展開せよ。どうして負けますか。ヘマするなよ。ああ、ヘマするなよ。おとなしくしてろ。ああ、おとなしくしてろ。巨人がうろついていて物資を回収できん。ありがとうございます。援護感謝します。これで物資を確保できます。すぐ次の巨人が来る。急げ。無視はできねえ。
の縁談はまたクソメガネの仕業か。あそこにいるのはオルオか。お前ら腹をくくれ。リヴァイ兵長、助かりました。すぐに物資を回収します。ああ頼む。あいつの頭にはクソでも詰まってんじゃねえだろう。まとめて相手してやる。巨人を排除しなければ物資は確保できない。おとなしくしてろ。お手を煩わせて申し訳ありません。これで物資を確保できます。任せたぜ。クソになりてえなら一人でやれ。片付けるぞ。犯人はなりたくないかも。危なかった。ああ殺しちゃった。黙れクソメガネ、部下を危険にさらすな。兵長、ハンジ分隊長、あのあそこに。なんだ。34回目の腕章。この兵士の手帳か。意味のある言葉を発した。おそらく人類史上初めて私は彼女を殺した巨人は、これはイルゼラングナーの。ほう、焦れば命を落とす。ふふふ、
私の考案したこの装置を。これをうまく使えば被害を最小限に抑えて。なるほど。でしょ？そうでしょ？じゃあいいよね。そうだな。うはーはー、ありがとうエルヴィン。いや、リヴァイ、このさ、またあのクソメガネの世話か。あのメガネ先に行きやがったな。まあいい、やることは変わらん。俺たち特別作戦班の任務、巨人捕獲の援護だ。ハンジたちは罠の場所を決めてるところだ。急いで追いつくぞ。複数の地点から援団救援要請です。なんでこんなに散らばって。作戦開始地点は一箇所だ。相手してそう、誰もやらかしてやる。救援して回りますか、それとも先にハンジさんと合流すべきでしょうか。おとなしくしてろ。行く。了解しました。これじゃあ俺の方が巨人に捕まっちまう。おとなしくしてる。どうしたの。手なきゃなよ。了解しました。おとなしくしてる。面白い出しやがった。分隊長の命令に従ったらこの様です。助かりました。もういいか。ハンジの元に向かえ。これでまた仲間を無駄死にさせやがったら、ただじゃ済まされ。ハンジさん、自信満々でしたし、きっと勝算があるんですよ。罠を準備する。リヴァイは巨人を連れてきてくれないか。生かしたままで。だけどね、北の採掘場跡で捕獲しやすそうな小さめの巨人を見つけておいたんだ。3メートル級の小柄な子と、少し大きめな7メートル級の子。俺のでお願いするよ。てめえのクソみたいな注文を聞ける余裕があればいいよ。
下の採掘場までは楽に行けるかしら。ゴルゴたちも巨人を脱走してもらってるからね。おとなしくしてよ。救援要請ね。了解しました。助けに行かないと。おとなしくしてよ。リヴァイ兵長、助けてください。ご迷惑をおかけしました。分隊長が手分けして捕獲地点を探せというもので。チッ、さっさとこのクソメガネに合流しろ。ヘラッ、ある行動を続ければ目的を果たす前に死ぬぞ。おとなしく引けろ。あれは救援要請、急行します。モブリット、罠の設置を頼むよ。私はリヴァイと捕獲対象を連れてくるからさ。分隊長、勝手すぎます。うまくいかなくても知りませんよ。どうしてバカモン。リヴァイか、援護を取り。巨人の捕獲地点を探していたんだな。この兵力での参加はリスクがでかすぎる。すぐにハンジと合流しろ。まとめて相手に。俺だって役に立つと思う。見せてやります。小さい分、おまわりが効くな。まとめて相手して。おい、エル。ハンジが連れてこいっていうのはこいつだ。兵長、はい。ハンジさんの要望通りで、大きめの奴らは採掘場から遠ざけてあります。罠を
を仕掛けた時点まで誘導する。誤って殺して一からやり直してくわね。俺も行きます。
今だ、捕まえるよ。連れてくるのは厄介だったが、捕獲は随分あっさり終わったな。ちゃんと罠に入っていい子だったよ。もう一体友達も捕まえてあげるからね。あっちに強い巨人がいるのかな。やる。手は取れよ。邪魔だ。こいつをどうにかしないと。おとなしくしておく。リヴァイ兵長、援護感謝します。起動するよ。作戦成功だ。あとはこいつらを連れて帰らねえとな。ヤッホー！2体も捕獲できるなんて最高の結果だよ。さあ早く。大変です。複数の巨人が出現、接近してきてます。まだ巨人は運搬できる状態じゃない。リヴァイ、なんとか守ってくれ。総員迎撃しろ。巨人を運ぶ準備の邪魔をさせるんじゃねえ。まだ残っている捕獲用の罠をうまく使えば巨人を足止めできるはず。私がやります。やれ。
奴らを殺したら捕獲した巨人を運ぶぞ。あとは強行突破でなんとかなるだろう。まとめて相手して。おとなしくしてろ。今のうちに捕獲した巨人を運べ。ヤッホー、聞いてくれモブリット。分隊長、浮かれすぎです。おおっと喜ぶ前にあの子たちに。そうだな、また始まったよ分隊。彼らは山の中腹にある洞窟に身を隠し、というわけでその一族を率いた男の名前を4メートル級がソニー。